いよ。僕、自分で洗う。男の子が前を隠すな。なんだよ。姉ちゃんってさ、うん、母ちゃんみたいだ。そう言ったら甘えん坊。違うよ。違うけど。大人になったね、ユウ。お姉ちゃんの気持ちまで考えてくれてるのかな。でもユウはね、まだ甘えてもいい歳なんだよ。もう少し力抜いていいからね。泣いた泣いた。やっぱり子供だ。出ないくせに言うな。ユウ、いい子だね。いつまでもずっと優しい子でいてね。姉ちゃん、今日遅いな。一緒に父ちゃんサプライズの準備するって言ってたのに。早く帰ってこないかな。台風かな。変な天気。
まゆ？まゆちゃん？なに？もう遅刻しそう。今日で最後の投稿ね。しっかり皆さんにお別れを言ってらっしゃいね。ごめんなさいね。お父さんの転勤のせいで。いいの、私は。お父さんがもっと会社に抗議でもすればよかったんだけど、お父さんどうしても無理だって言うから。あなたが了解してくれたからいいようなものの、お父さんは本当に私たち家族のことを考えようとしてくれない人だから。うん、行ってきます。私はお父さんとお母さんが揉めないでいてくれるならそれでいいの。私一人？うん、うん？なんで泣いてるんだろう私。しげにぃ先生、篠崎さん。確かみんなと学園祭の片付けしてて。やだ、ここどこ？して そうださっきの篠崎さんのみんなとまた会えるおまじないは。あれ？ない。しまうのが欲しくて手に持ってたから。そんな、あの後どうなったの？お腹の調子も悪いや。迷ったら緊張すると。すぐ胃腸に来るんだから。
何？今の子たち。あの部屋に入ったよね。覗いてみようかな。ここは本館か。夢から覚めてもまた悪夢か。くそ。誰かいるのか？今の声は。ナオミ！大丈夫か？おい！あれは、ナオミの携帯じゃないか。もしもし、あの、なんなんだ、いい加減にしてくれよ。捨てていくわけにはいかないか。
んだから。びっくりしたんだよ。でね、聖子聞いたよ。なになに？振り向いたらね、騎士沼がサトシの股触ってんのよ。マジ？ちょっと燃える。それ見て私、なんか騎士沼をぶん殴ってやりたくなってさ。ナオミ、何それ、ジェラシー？わかんないけど、その後あの二人すんごい喧嘩してたよ。ウケる。私も見たかったよ。いや、見てないからそんなこと言えるんだよ。そうかな？実際見たら引くよ、絶対。男子ってほんとバカだよね。かわいいんだけど。そんなこと言って、ナオミ、持田君のことが好きでたまらないのね。誰かいるのか？
い、ナオミ、しっかりしろ。よし、ゆっくりだ。そう、ゆっくり呼吸を整えるんだ。大丈夫か？あんまり脅かすなよ。どうした？痛むのか？その、いや、じゃあ。その、大丈夫か？私、どうしてたのかな？外の階段から落ちた後、気がついたら、サトシがいた。記憶がないのか？ええ、階段から落ちて足がすごい音したから折れたと思ったけど、くじいた時に聖子が巻いてくれた板が折れただけみたい。篠原か。そういえば、さっき声が。どこに行ったんだ？セイコ。さっき、俺、声を聞いたのに。セイコ。殺してやる。このままじゃ、かわいそうだ。喧嘩別れしたままだったの。私が悪かったのに意地張っちゃって。次会ったら聖子死んでた。私のせいかもしれない。ひどいこと言っちゃったから。お前のせいじゃない。さっきお前もその
自分で首を吊っていたのは分かってるか？私が首を…そう…首の皮がヒリヒリして痛いよ。本当に私が…やはり記憶がないのか。篠原も同じ普通の状態じゃなかったんだ。いくら悲観しても篠原は簡単に諦めて自分を殺すような真似するやつじゃないだろう。この学校の呪いに触れていると精神を侵されて狂ってしまうって。精神を侵される？呪いも何もこんなところに監禁されれば誰だっておかしくなるとは思うが。どっちにしろここに長くいるのは危険だってことだ。気丈なナオミや篠原でさえこんなことになってしまうんだ。とにかく早くみんなと合流してここを出ないとな。ねえ、その女の子の霊にこの空間にはもう。私と聖子しかいないって言われてたのに。サトシ、どうして来れたの？そういえば、校舎の雰囲気が違うな。恋人のもとへ。もう遅いかもしれませんけれど。そうだ、俺もさっき高校生くらいの女子の霊に会って、気を失ったらここにいたんだ。何者なんだ一体。わかんないけど、サトシ、多重空間を飛び越えてきたとか。多重空間か。隔てた相手に会うのは難しいと聞いたっけ。
なんでもない。ねえ、さっき、2階で、ゆかちゃんの声が聞こえたんだけど。本当か？気を失ってる間にはぐれちまったんだよ。ダメだ。こんなところに一人でいさせちゃ。あいつ。確か、1階の渡り廊下を越えて。ナオミ、来てくれ、こっちだ。綺麗だし、大丈夫かな。確か1階から渡り廊下に行けたはずだ。
刻み。小学生には親がついてなきゃ売りませんって書いてあったけど、売ってくれたぜハムスター。540円だったよ。だろう、安い命だよな。え、なんでもないよ。で、どうすんだこいつ。かわいいよな。お前が買うの？冗談、そんな生臭いもの。ん？じゃあ、なんで？すごいんだぜ。お前にも見せてやるよ。命の終わる瞬間を。よこせ、それ。このカッターでな。お前、バカ、何すん？よく見てろよ。ゆうや、あんた何してんの？うわ、キザミの姉ちゃん。何もしてないよ。ハモの動物にあてがって、何が何もしてないよバカ。まだ未遂なんだから何もしてないだろう。ったく、ちいちうるせえんだよ。は？あんたね、そういうことばっかり言ってると本当に救いようのないクズ人間になっちゃうわよバカ。キザミ、俺こいつ買うから連れてくな。じゃあまた明日。はぁ、ったく、どうしてこんな子に。ち、うつ、なんで俺が一番下なんだよ。下の兄弟がいたら超可愛がってやるのに。俺ならクソねえやバカ兄みたいな無理解な兄貴には絶対ならねえ。妹でもいたらよかった。どうしたんだい、ゆかちゃん。そんなことを。いや、自殺か。すごいや。
たくさんの命が終わったんだな、ここで。ゆかちゃん、これじゃあおしっこできないね。僕の妹先生も岸沼君もどこ行っちゃったんだろう。一人にしないでよ、怖いよ。最初の教室に戻ってみようかな。こっちの校舎は長くいると頭痛くなるし、事件の新聞記事に写真が載ってた被害者の一人かな。私のろうそくがこんなところに移動してる。外の通路に置いたはずなのに、誰か動かしたのかな。
Thank you.
ナホ。大丈夫か、篠崎。あなたこそ、どうしたの？そんな血まみれで。いや、なんか鉄の金槌を持ったでかいやつに殴られて。間違ってはいません。あの子供たちの霊、一人ずつでも全員を安息に弔うことで、彼らの囚われた魂が形成しているこの多重閉鎖空間は存在を保つことができなくなるはずです。犯人の後悔の声でもできなかったぞ。それそもそも犯人ってどんなやつなんだよ。あなたを襲った鉄槌を持った男、それが殺人犯です。マジかよ。あの男の霊も暴走しているようですね。見境なく聖者を傷つけている。まずはあの男の霊を鎮めることが急務かもしれません。どうすればいいの？先生が調べた記事によると、あなたの持っているその文化人形はあの男の持ち物です。母親にもらった大事な心の拠り所だったようで。きっとそれを探しているのでしょう。ちょっと待ってくれ。先生って誰？私のことは詮索するな。
ごめんなさい。あの男の死体、泣き殻が。この校舎のどこかにあるはず。それを見つけて返してやれば。いいんだよ。していいのか。ね、でも心当たりもあるの。さっきこの人形が1階を通った時泣いてたの。シクシクって。マジかよ。探知機になるかも。子供たちを殺した犯人の死体を探す。ね、動いてみようよ。っていうか、怪我、大丈夫？うわ、すごいコブができてるじゃない。金槌のツカがもろに頭に当たったからな。もし先んところが当たってたら死んでたぜ。私が包帯持ってたからいいようなものの、巻いといてあげる。お前の階段グッズ助かるわ。
何が入ってんだ。見てくれよ。いやよ、なんで私が。岸沼君が見てよ。気持ち悪いな。うわっ！見てみりゃいいだろ、自分で。この名札、この小学校にいた男の子のよ。きっとあの勇者。篠崎。どうする？それ。返してあげよう。この。遺体の。はあ？正気かよ。この子にこれを返すには、正面から視界に入れるか。いや無理だろ、目合わせて。こそれにお前ふる。じゃ俺が。いい。目が。あっちまった。うわぐ。吉沢亮君。知ってるわよ、あなたの名前。かわいそうだとは思うけど、同情はしない。辛いからって他人を巻き込んでこんなところに閉じ込めて。大事な私の友達を殺したあなたたちを、私は絶対許さない。けどこれはあなたのものだから返してあげる。
くの下。お姉ちゃん、ありがとう。あ、なんだ。あの光、逃げてしまうから一人じゃ捕まえるのは無理だな。誰かに協力してもらわないと。携帯じゃないか。
いや、さっきまで通路だったところが壁に戻っていて、床がいるはずの別館に行けなくなっていた。別館？そんなのがあるの？やはりさっき俺と床、森重のいた校舎とここは違うようだ。なんとか別空間の校舎に移動する手を見つけないと。そうね。で、お前なんで保健室の外にいるんだ？さっきここでね、黒いモヤモヤした霧みたいな人影に襲われたの。うまくいったな。あれ、お前もこの仕掛け気づいてたのか。そっか、俺は頑張ろう。きっと会えるよ、ゆかちゃん。テレビがあるのか。消えた？何？なんで？何？ここ、すごく寒い。それに何か、匂うな。
真っ暗だ。どこかに部屋の電気のスイッチはないか？ええ、どこか、あった。お、サンキュー。カビだけの匂いじゃないよね。どうしてこんな新しい年代のものがあるんだ。私たちみたいに現代から連れてこられた人の持ち物とか。なるほど、そうかもな。でもテレビに入力端子もついてないし、充電も切れてるから使えないな。天神小学校校長柳堀高峰に寵愛されていたその息子義勝。校内では教師として教鞭を振るい、生来快活な性質であったが、突然発症した原因不明の脳障害から少しずつ自我を失い始める。篠崎、お前怖かったわよ。今もわけわかんないもの。そうか、
でも、なんか今の幽霊消えたし、成仏、成功っぽくね。大丈夫か？まあ、とりあえず拭けよ、涙と鼻水。なあ、お前、俺の制服で。そういうの、言わないでって言ったでしょ。ガキかよ、お前。うわ、ひって、ったく。やべえな、いつもはこんなことするやつじゃないのに。
んだここは。篠崎、大丈夫かよ、おい。また鼻血か。鼻だからいいが。篠崎、ほら、これ鼻に詰めてろ。ありがとう。もっと、ああ、レイの影響以前に体力的にもう限界か。篠崎、ダメだよ。貸しな、文化人形。風邪ひいちまうから、お前は建物の中入ってろ。俺が調べ終わるまで、更衣室で待ってろよ。あなた一人で、例相手に何ができるのよ。いいから、何かあったら。呼ぶからよ。そん時は助けるよ。なんだ。これ以上負担をかけさせるか。冗談じゃねえぞ。
すんだよ俺。まだ目を。俺のせいだ。どこだ篠崎。じゃないのか。
崎、篠崎じゃないか。なんだよ、なんでこんなことに。うわあ、篠崎。うわあ。うわあ。させんなよ。落ち着いたか。ったく、なんでプールにと俺が呼ばれてプールサイドに出た後は覚えてないけど、気がついたら目の前が真緑で、口の中にいっぱい水が。くそ、これも例の仕業か。やっぱなんかあるな、あのプール。
歯に何かいっぱい挟まってる。やだ、もうだわ。いや、シャワーの水。篠崎、とりあえず雨で体洗ってみるか。雨程度じゃ口洗えるかどうかわかんねえけど、うん、よし行こうぜ。あと、うん、でどっかで拭く。どうだ？案外、口進めた。そうか、よかったな。篠崎、さっき気になる部屋見つけたんだ。Thank you.
ぐっ。